さっきまで雨降ってたんですけど、これからまあ止んで晴れるみたいなんで、河原で焚き火してカレーでも作ろうかな。ちょっと変わったカレーというかスパイスカレー、カレー粉でね作ろうかな。あー、綺麗だね。素晴らしい。いやいや、すごいな、ここ。これはすごい。最高です。半沢の山々ですね。景色があとはスイートですね。スイートも桜が咲いてます。今何時？あ、やっぱ1時間ぐらいかかんのかね。向かいがね、すごいいいじゃん。木の中と桜とね、木がね、すごい綺麗ですよこれ。ですだよね。まあ一番かどうか寒くなくて暑くなくてね、漁師道に入りました。漁師はこれからですかね。桜はちょっとね寒いでしょうから。最高。水もめっちゃ綺麗だね。すげえな。いいとこだよね。自転車もね結構いっぱいいますね。今日は自転車もまた行きたいですね。カレーをね作ろうと思ったんですけど、ルーを使わないでね、SB の赤缶のカレー粉、それと玉ねぎとね、ひき肉で、あとトマトジュース使って、ドライカレーみたいなのを作ろうと思います。炊飯するんでね、その下でオニオンガーリックスープみたいな、コンソメみたいなのを、富士山が見えました。ちょっと写真撮るかな。これ全部桜なんですけど、まだですね、あ、やっぱ寒いんだね。ちょっと残念だけど。あれ、こっちは咲いてるの。ここがね、ずれちゃう怖い。いいね。いいとこだね、ここ。タイムね。最高ですよ。
モンスターだときついのかな、やっぱ。いいですね、ここはね。何しましょう。こういう感じで、ね、でそのままもうほぼフルセットというかね、でこれはよし、早速準備しましょう。うわ、すげえな、やっぱり泥羽、はいはい、洗濯しちゃったからね。誰かやった跡があるかな。平らだからよいしょ。枝もいっぱいあるしね。ソロストーブじゃなくて焚き火台でね、ちょっとやろうかなと思いますね。いいんですかね。はあ、すごいのみたいね。なんでね、焚き火シートと、まあ一応やっておきますかね。一回ね、ちょっと使ってはいるんですけど、焼き芋作るのにね。で、これが、こうか。ね、ほら。いるのか。高さがすごいあるね。ついちゃう。かろうじて。怪しい。あちあちあちちち。消えるな、これ。
なんかやっぱり持った感じ湿ってんもんな。うん。杉の葉っぱもね濡れてんですよね。ありましたね。割り箸にはつくね。とりあえず割り箸で火を大きくして、その間に濡れた杉の燃えが濡れてるね。やっぱし。米冷やさなきゃいけないね。あんまり濡れてるからね、ちょっと持ってきたやっぱ木をどっか使おうか。すごい煙い。やっぱソロストーブってすごいなね、煙が出なくてね。これは燃えるでしょう、よく。もうすごいね。煙がすごい。ロースと駒沢の娘が買ってきてくれたですね。あ、お米冷やさないと。
そうかわからん。なんか印があるよね。あ、これがそうなのな。こっちのところで。ね。よいしょ。見てみましょう。ここから10時でしょ。10時半まで。コーヒーが入りました。あ、ちょっと濃いかな。お湯少ないね。あー、うまっ。そうね。もうだいぶ芽が出ちゃってね。これ食べれるのかね。お、これはね、スープ用のコンソメ入れて、ですね。コンソメ後だな。出してからな。いいじゃん。30分経ったんで。火にかけちゃいましょう。よし。さて。これか。網でいいかな、やっぱり。いや、これ火弱そうだな。いい感じで、これぐらいだったら巻きそうだね。そしたらカレーを作ります。このチビパンやりますね。これでお、ご飯良さそうだね。うん。あ、いい。いいね。コンソメスープがめっちゃうまそうですね。ガーリックスープ。もういいかな。冷凍して持ってきたのを完全に解凍されてますね。入れちゃいましょう。危ねえ。まだちょっと凍ってっかな。凍ってんね。火が弱くなっちゃったんで。やっぱり普通の濡れてない木は燃えるね。すぐ。トマトジュース。本当はこれ、低塩ってなってるけど、普通の塩分入ってるやつ、振るの忘れちゃった。だね。だったら、なんちゅうの？そのままの塩足さなくてもいいんですけどね。
回これの場合だと塩を足します。まあどうせ足んないんでね、後で調整でしますけど、このユニフレームのこのちびパンは黒なんとか鉄っつって、なんかこう鉄をそのままこう圧縮して伸ばして作ってるやつみたいで、すごくなんかいいらしいですよね。まあすでにうまい。ちょっと塩分足した方がいいかもしれない。ほんで今日これ、まあいつも使ってる赤缶のやつかな、小分けになってるやつ。いやこれは相当美味しくできましたね。あ、うまっ。うまいけどもう一個いけちゃう。赤缶買った方が経済的かもしれないね。ですか。よいしょ。あー、うめえ。いやこれはうまい。うまい。あ、もうこれはちょっと過去最高にうまくできましたね。胡椒もこれだ。待て。あ、間違いない。コンソメだからね。うまっ。最高じゃん。めちゃくちゃ美味しかった。これはちょっと定番にしたいですね。玉ねぎ丸々1個、ニンニク3個。あー、うまかった。家帰って洗うんでしまっちゃいます。あとコーヒー飲んで。で、酸欠になるかな。出てきますか。
よし、じゃあ帰りましょう。意外とねそんなパンパンに張ってないんだけど全然動かなかったですね。こういう感じでやってます。よし、気をつけて。で、道の駅でちょっと庄司君に電話してどの辺走ってるか、それによってはね合流して、いやー美味しいカレーだったね。気持ちよかったし最高です。かっこいいねかっこいいね。何キロぐらい走った？あれが落ちた、蓋が落ちた。何キロぐらい走った？あ、そんな走った。ずーっと峠。聞いてないような気がするけどね。おウェットモードに変えるとすげえ制御する。ー、へえ撮っててかっこいいからね。マフラーこんなとこ出てるしね、すっげえな、かっこいいねこれ。聞こえないね、かもしんない。いいよ。この付け根どうしてさめちゃくちゃ混むの最後。その付け根越えてからのがいいかも。これからどんどん混むでしょ、夕方。今のうちだったらあれだから、津久井の辺まで。あ、今なんかすげえ聞こえるんだけど。いや今日ほんと気持ちいいよね。もう最高だよ、最高だよこれ。いや本当だね。いやキャンプ2がまあね、焚き火はね、でも木が濡れててさ、まあそうだね、多いんだね。はいはい、まあまあそうだね。ヒルクライムする人はねあ、ここすげえ綺麗じゃん。最高だよこれ。やってんだ。福井バーガーってある？
ができるって書いてあるあコメントでね。 Google のあ、そうかね。いやいやいや、いいじゃん。あ、これハンモックも、これも乗れるんですかこれ。気持ちよさそうだね。いや、めっちゃいいじゃん、ブランコ。いいね。ちょっといいね。寝ちゃうっしょ、最高っしょ。寝ちゃうでしょ。いいよね。これやっぱカップによって量違うんですか？これなんかちょっとほとんど一緒っちゃ一緒ではあります。やっぱ多少の差はね、はい。ああ、そっか。砂糖ミルクは大丈夫です。大丈夫です。あ、いる。あ、大丈夫。いや、そういうこと。いや、もう少しで。あ、そちらで。はい。いただきます。